はい、皆さん、おはこんばんちは、シュヤです。さあ、バイオハザードリーツ。バイオハザードリーツ。ね。まあ、それは置いといてと。で、エクストラに新モードということで、今回はハンク編いきます。一応、プレイ時間がね、ハイスコアってあるから、1時間の桁もあるしね。で、どれぐらいのストーリーかは分かりませんが、俺実はね、ハンク編はしたことがなくて。はい、ということで早速いきましょう。1998年9月、アンブレラ施設部隊 USS をネストに投入した。遺言を用意しておくべきかと、ある男の顔を見つけた隊員が笑った。どのような科学の任務でも必ず生還すると。はい、ね、読む時間なし。ちなみに、俺にとってハンクというのはバイオ4のマーセナリーズのプレイヤーキャラかな。こちらナイトホーク、アルファ応答しろ。アルファ聞こえるか。ナイトホーク、こちらアルファチーム、ハンクだ。これハンクってよく知らないんだよ。切り全滅したかと思ってた。ずっと探してたんだ。今ね、あのこたつ切ったらね、外付けハードディスクが一瞬認識外れてまた認識し直した。死神と呼ばれるわけだ。リブンって落とした、リブンって音。安心しな死神さんと。はい、下水スタート。で、死神さん、アイテムが、おお、アイテム満載で来てる。すごいね。どこかのエイダさんはハンドガン1本に弾5発しか持ってこなかったけど、それに比べてハンクはしっかりと持ってきてるじゃないか。いやー、驚きだね。むしろエイダがなんであんな状態で来たのか本当わけわかんなかったけどね。とりあえずハンドガンでいきますか。まあ初見なんでね、早時等は気にせずによ探索しながら。準備されてる。アイテムあんのかな。見た感じだとこのルートだよね。マップも全部わかってるし、謎解きは必要なのか、それすらわからん。いやー、落ちる。てか画面くれ。ほら、こういうとこ開けられないよね。マップ見た感じだとね、赤くなってないからアイテムないのかなって感じもしてる。わー、ゾンビー。はっ、ナイスヘッドショット。いけるかな、これ。こっちは無理か。今のは俺の甘えだな。意味が分かんねえよね、ほんとこの動き。マジで意味分かんねえよね、この動き。どういうことなんだろう。ゆらゆらしすぎ。無理や。今のでね、閃光とサバイバルナイフ両方なくすという失態を犯してるからね。びっくりした。おい、近い近い、ワンワン。他にもいた。ワンちゃん、ワンチャンあるで。サブマシンガンもあるね。自分で言うのもなんだけど、プレイが適当すぎるな。弾とか補充できない。この持ち込んだアイテムだけで突破するんだったら結構やる。全然ダメになる。こっち行かなくていいのか。失敗したな。ドーン。3体まとめて倒すトロフィーゲットか。
死んでない。敵強すぎるよ。ワンちゃんもいる。あ、今犬が飛んだし、そんないるのかよ。マジか。よし、一網打尽。そんないるのか。プラスどうやらね、アイテムなさそうなんだよな。ワンちゃん、ないケーブルカーが。もうどんどん行く感じ。弾の補充もなしぽいね。ケーブルカーないんすけど、弾が。でもこう普通に考えたら当たり前のことだよね。ねえ、弾落ちてるわけないもんね。自分の持ち込んできた弾だけで戦うとか、まあ絶対なんかやるよね。だって普通の話。はあ、バイオ2の頃はね、わざと食らってね、こうやって頭踏んで殺すっていう。上半身しかねえじゃねえかお前。足むしゃむしゃ。上にもいた。キモ。タブマシンガンバージ上へ。怖すぎ。ビャー。そして行く、行くルートがわからん。おお、お前行ったと。武器弱すぎ。すぐ抱きついてくる。え？ルートがわからん。正直弾無駄遣いしてるから、今ここまで理解した上で最初からやり直そうかなとかちょっと今思ってるし。意味なし。マジっすか、マジっすか。なんかネズミっぽいのいるよね。もうサブマシンガンも尽きるよ。サブマシンガン7発、ショットガン8発、マグナム7発。あ、もしかして上げれる。音楽にせかされる。22発、開かない。はい、ルート分かんない。犬登ってたよね、まだ。降りれんの、もしかして。なわけないか。ケーブルカーないなら走った方が早いんじゃねえかって気するよね。普通にルートがわからんのだけど。マジでわからん。ゾンビ出てこない。ここ作業休憩所、どこに行けばいいんだ。普通にルートがわからん。もうこっからいきなり研究室行けんのかと思ったんだけど、研究所ね、行けなかった。うまい。初見はしょうがないよね。そこの3匹もやったし、ね、ここ手榴弾ありだったね。正直弾使うより手榴弾でまとめて殺せるルートを考えるべきだと思った。こいつらもやってるでしょ。箱開かねえし、ここも開かないよね。すごいとして怖い。何、今何かが爆発するような効果音だったけど、
でもここ飛び降りたから戻れないでしょ。であそこ左じゃないんだったらやっぱり行く場所はこっちの奥。犬が一匹残ってるはずなんだけど消えちゃったね。やっぱルート的にはこっちしかないか。で降りたことによりここが閉まってる左、あ、ここか。いっぱいいる。手榴弾もない。線香、うん、ダメ。手じゃねえよ、頭を狙え。きついな。え、ダメだよね。ダメだよ。今回は割り切るか。 ルートを理解する、敵の数を理解する。弾ないもん。はじめに無駄ダメ食らいすぎたのも痛かったね。で、こういって今こっちか、うん、ここかな。いるし。な、もう一体いた。二体いるじゃねえ。まあ先行手榴弾一発で抜けれたんならいい。あ、ここだ、ここ。よし、お前ら動くんかい。無視すっけど。はい、ご苦労さんです。次はこっちか。オッケー。室の方じゃないんで、洋館の方に入るのか。あ、もしかしただけど、ここの箱はハンク編で開けるとか。はい、開いてんじゃねえか。お前いなかっただろう。ちょっと多すぎー。まとめて囲まれた。え、二人に囲まれる、そういうのもあるのか。はい、回復、これはやばい。回復もないね。あ、これはきつい。まあ、抜けるしかないよね。こっちか、こっちっぽい。こっちか。ドアが開いてたからつい来ちゃったけど、合ってる。ハンクは何を目指している。強い。はい、弾もうない。今で12分。ガンパウダイ強化、ショットガンの弾を作る。ショットガンかな、ショットガンかな。でここでリッカーね。オッケー。ルートはこっちで。この武士だろう。通常ゾンビは踊るんですか。これで次あれだよね。もう警察署の地下駐車場だよね。犬か。攻撃食らったことにより回避不可能。それも辛い。つらね、ルートが分からへんからどうしようもないんや。普通にその裏かい。
ここは無視っていうか、手榴弾ぶち込むのが正解かな。まあもうねえけどな。多すぎー。あっちだな。もう弾もない。大丈夫だろ。なんかいそうだ。あー終わったか。よし、もう可能な限り奥まで行こう。まだ大丈夫。アイテム補充がないからね。まだ結構、あ、もうちょい行くぞ。なんかいると思う。リーンを取れ。あー嘘だろおめえいんのかよ。わらわら、マジでわらわら。次クラウド死ぬ。ナイスヘッドショット。あと弾も6発。次食らうと死ぬ。逃げてー。こう行ってどっち行きゃいいんだ。こう、ここ閉まってんだよな。行くしかない。ミスった。終わった。おパンク、あ、守備力アップ最高。まっ終わったな。マグナムですらこの威力かよ。はーいね。ということで、まあ大体構成は分かったんでいけるかな。